近藤勇が残した最後の策。それは藤堂平助を御陵絵師に潜入させることだった。命を落とした藤堂の働きで長州、薩摩、土佐の代表が一堂に集うことを知る龍馬たち、そして長い旅の途中で生まれた仲間たちが集い、坂本龍馬を大宮へおびき出すべく力を合わせる。倒れる仲間たち、多くの犠牲を重ね、龍馬はついにもう一人の坂本龍馬の正体を知る。それは変わり果てた竹地半平太だった。土佐で待つ。竹地はその言葉を残し龍馬のもとを去るのだった。決着の時は近い。もう今日の町ともお別れやな。土佐に行く準備はできとんのか、はじめちゃん。ああ、俺はいつでもいい。もともとこの町で生きていた斎藤はじめとしての生活は偽りのものだ。別れを惜しむほどのものでもない。お涼ちゃんは、あの子はどないするんや。どうもこうもない。あいつだってこれ以上京の町に束縛される必要はないんだ。これからは好きな場所に行き好きなように生きる権利がある。まあな。せやけどあの子にとってはそれがあの寺田屋なんとちゃうが。せやからお前を探っていたことがバレた後も逃げ出さんとあの場所でお前のことを待ち続けた。そやろ。さあな。お涼ちゃんはなわしらと同じや。本当の自分とはちゃう、もう一人の自分を演じて生きていかなあかん立場やった。わし思うんや、本当の姿と仮の姿、そのどっちもがほんまの自分自身なんやと。せやからあの子にとっちゃ斎藤はじめに惚れ斎藤はじめの背中を追った日々は偽りない日々やったんや。はじめちゃん、斎藤はじめとしてのお前は決して偽りなんかやなかった。斎藤はじめはこの時代この瞬間確かに新選組三番隊隊長として生きてたんや。この今日でそれを偽りの一言で捨ててまってはあかん。ちゃんとお涼ちゃんと最後のお別れくらいしてきや。出立は明日の朝や。まだ間に合う。ああ、分かった。ありがとうな沖田の兄さん。なんやそれ兄さんって。あんたにはずっと救われてきた。俺にとってあんたは兄弟みたいなもんだってことだ。なんや少し恥ずかしいの。まあ、とにかくちゃんと最後のけじめくらいつけてこいや。はじめちゃん、お涼ちゃんとのお別れは済んだんか。いや、まだだ。なら、はよ行ってこいや。男やったら、最後のけじめつけてこなあかんで。
ちゃんと行くんやで。はじめさん、聞いたで。あんたらこれから土佐に行かはるんやろ。例のもう一人の坂本龍馬と会いに。さっき中岡藩から聞いたんや。せやけど、あんたらが土佐行ったら何が待ち構えているかわからへんって。そしたらはじめさん、あんた今日を経つ前にお涼ちゃんに声かけてあげな。余計なお世話かもしれん。せやけどお涼ちゃんに会うてあげて。あの子気丈にしてるけど、ほんまははじめさんのこと心配でいても立ってもおられへんはずや。お涼ちゃんにはうちから暇出しといたさかい。せめて今日一日あの子と一緒におってあげてな。もう今日を立つ支度はできとるんやろ。そしたら今からあの子呼んでくるけど、ええ。ああ、大丈夫だ。わかったわ。じゃあお涼ちゃん呼んでくる。ちょっと待っとって。はじめさん、あんな今日はおかみさんが一日暇をくれるって。せやからあのうち通るの嫌やなかったら一緒に散歩でも行かへん。だってうちはじめさんには今日にもええ思い出作ってってほしい。うちとはじめさんがおった今日を嫌いに並んでほしいから。ああ、わかった。ほんま？ほなうちすぐに支度してきます。
ね。音楽に合わせて歌える場所やねんけど、いっぺん行ってみたいんです。はじめさんの歌声聞いてみたいし。なあ、行ってみひん？いらっしゃいませ。おおきに。何？
疲れたろ。ずいぶん長い散歩になった。ううん、全然平気。寺田屋の仕事に比べたらこんなん。はじめさんこそうちと二人きりで疲れたんとちゃう？せやけどうちはとっても楽しかった。またこうしてはじめさんと街を歩けたらええなって。なあ横領。うん、何？今までありがとうな。お前には感謝してる。俺がこの町でなんとか一人でもやってこられたのはお前のおかげだ。なのに俺はこれまで礼の一つも言わなかった。今日になってやっと。もう会えないかもしれない今になってやっと礼を言うなってな。はじめさん、幕府がなくなって世の中はこれから大きく変わる。きっと良くなる。だからお涼、お前はおかみさんたちといつまでも達者で。そんなん嫌や。なんとなく想像つく。せやけどうちははじめさんの遺言なんて聞きたない。お涼、はじめさんのこと騙してたうちが言うことやないかもしれん。けどうちはこれからもずっとはじめさんのそばにいたい。なのにはじめさん、何でも二度と会えへんような言い方するの？土佐で用事済ませたらまた今日に戻ってくるんやろ？お願いやから必ず帰ってきて。うちは待ってるから。はじめさんが戻ってくるまでずっと待ってるから。約束して、はじめさん、またこの町に戻ってくるって。わかった、約束する。きっとやで。嘘ついたらもう二度とご飯の支度してあげへんから。今日の街での生活もこれが最後になりそうだ。斉藤君、そういえば君とは一度も直に剣を交わしたことがなかったな。どうだ、ここで一戦交えてみないか。いいだろう。君の強さは十分知っている。だが私も伊達に副長を務めてないんでね。それでは本気で頼むよ。いざ勝負。
さすがだな。なかなかいい試合をさせてもらったよ。私でよかったらいつでも相手させてもらうよ。はじめちゃん、そろそろ土佐へ出発する時間や。もう今日の街で思い残すことはないか。ああ、大丈夫だ。よっしゃ、役者も全員揃ったようやし、みんなで土佐へ殴り込みや。そろそろ土佐やな。ああ、土佐言うても広いで。竹ちゃんどこにおるんや。はじめちゃん、あてはあるんか。きっとあいつはあの場所で待っている。俺たちの運命の歯車が狂ったあの場所で。見えてきたな、あれが土佐か。ん？なんだあれは。な、何やあれは。あれが土佐なんか。要塞のような町やな。違う、あれは俺が知っている土佐じゃない。土佐に一体何があったんだ。すべてはあの場所で始まった。俺は東洋のおやっさんを失い、逃げるように土佐を出た。そして一年、まだここに戻ってきたっちゅうわけか。運命っちゅうやつやな。きっと竹地は高知城で待っている。俺たちがやってくるのを。差し向かう心は清き水鏡。きっと君と竹地は互いに見えているものが同じ。私と近藤さんのようなものなのだろう。だとしたら竹地を止められるのは君しかいない。せやな、お前しかおらん。この戦いに終止符を打てんのは。ああ、行くぞ。敵は
統治上にあり。おお、来たか。佐々木忠三郎。京都見回り組がなんで竹地に協力するんや。あんたら旗本は幕府があってなんぼやろ。ふん、俺を幕府に買われとるだけのふぬけと一緒にすな。俺は幕府がなくなろうが知ったこっちゃないよ。日本始まって以来の国を二分した大喧嘩、そんなおもろい祭り邪魔されてたまるかいな。なんだと。旗本なんてつまらん身分に生まれたことを俺は何度呪ったかわからん。じゃあけどお天道様は俺を見放しとらんかった。こんなええ時代に立ち会えたんやからな。戦争を始めるためだけに竹地に着いた、そういうことか。なんや、ええとこのボンボンがと思うたら案外気が合いそうやな。さあ、おしゃべりはこんくらいにしとこうか。新選組切手の使い手が勢ぞろいしてるんや。楽しませてくれんとな。行くでー。さすが身風呂の精鋭どもや。せやけど大した戦力だ。ここは俺がやる。お前らは先に行け。新八。なんや新八ちゃん、ええとこ持ってく機会な。冗談言うてる場合やない。総司、土方、お前らは斎藤を守ったれ。えら相変わらず硬いの。ま、しゃあない、譲ったるわ。京都見回り組ごときに遅れを取るなよ長倉。斎藤、お前にはお前にしかできんことがある。頼んだで。わかった。行くぞ。死ぬなよ、中倉。
土方さんに起きたく、それに斉藤君も一緒だ。伊藤、土方さん、あなたがいけないんですよ。あの時素直に私が局長になっていれば、新選組はもっと大きな力を手に入れられたんです。この世に国を動かすほどの力をね。ああそうそう、君たちにお見せしたいものがあるんです。これが私の組織、五稜英二たちです。貴様、彼らは特別な訓練を受けましてね。おかげさまで新選組大使の頃より格段に強くなります。では始めましょうか。行け、皆の指示を。さすがですね。やはりあなたたちは別格だ。新選組を舐めてもらっては困るな、伊藤。ですが、何だと。言ったでしょう、あの頃より格段に強くなったと。斉藤君、ここは俺に任せる。土方さん、城までもうすぐだ。ここでいつまでも足止めされるわけにはいかないだろう。竹千代を止められるのは君しかいないんだ。分かったらさっさと行くんだ。土方さん、すまない。斉藤君、頼んだぞ。
そこまでです、ミブロの峰さん。お前は？申し送りました。私、英国で貿易商を営んでおります。トマス・グラバーと申します。トーマス・グラバーだと。じゃあお前が竹氏と組んで、薩長へ武器を流していた武器商人なのか。ほう、よくご存知で。竹地先生には贔屓にしていただいております。いや、坂本龍馬先生でしたかな。さて、こうして皆様の前へ伺ったのは、竹地先生のお仕事を円滑に進めるため、私も人肌脱ごうかと思いまして。つまりあなた方にここで死んでいただくということです。我が国自慢の最新兵器でね、いまだに鉄の棒を振り回してる野蛮なあなた方にはもったいないくらいですが。ふん。覚悟はいいですか。やれ。こんなもんか。まだまだ食い足りんで、トーマス・グラマーちゃん。調子に乗り寄って、これならどうだ。まさか生身の人間二人にここまでの兵力を投入することになるとはな。だがこれでおしまいだ。ええやないか、受けて立つで。起きた、はじめちゃん。
しゃあないから竹地はあんたに譲ったるわ。その代わり、このおもろそうなおもちゃはわしがいただくで。一人で戦おうというのか。この兵器、この人数を相手に。はよ行けや。あんたにはつけなあかんけじめがある。せやろ。兄さん、それやっぱ恥ずかしいわ。行け、はじめちゃん。頼んだ。さあ来いや。今宵の菊一文字はよう切れるで。来たか、龍馬。竹地、ここを覚えてるか。おやっさんが死んだ場所だ。忘れるわけがない。この一年で土佐は変わった。だがここだけはあの日のままだ。俺がそうさせた。あの日おやっさんはな、俺ではなく龍馬、お前に土佐勤王党を託すつもりだったんだ。何？気づいてなかったか。お前はそういうやつだ。昔から人のために自分を投げ出してしまうくせに、手前のことになるとさっぱりだ。俺はお前のそういう甘さが許せなかった。そんなお前に土佐を託そうとしたおやっさんもな。お前は勤王党の名手でいたいがためにおやっさんを殺したっていうのか。前にも言ったはずだ。一回の合子が土佐を、ましてこの国を変えようと本気で思うなら、手段などこだわってはいられない。革命には血が必要なんだよ。お前やおやっさんのような甘いやり方じゃ世の中は変わらないんだ。だがおやっさんの考えは変わらなかった。だから俺はおやっさんの意志を引き継ぐためにおやっさんを殺したんだ。意志を継ぐために殺すだと？そんなバカな話があるか。おやっさんの意志は土佐を変えろってことだ。だがおやっさんはその手段にこだわりすぎた。血を流さない方法にな。だからおやっさんの意志を邪魔しているのは他ならぬおやっさんの存在そのものだったんだよ。おやっさんの目的を果たすために育てられてきた俺がその障害を排除するのは当然のことだろう。竹地、お前こんなこと言ってもお前に理解されないのは分かってる。お前はおやっさんによく似てるからな。セリザーカムにおやっさんの暗殺を依頼した時から、俺はお前の名、坂本龍馬の名を語るようになった。なぜだかわかるが、俺とお前どっちが正しいのか、ケリをつけるためさ。俺は俺の信念を貫き、死で世界を変える道を行く。
新選組にいればいずれもう一人の龍馬の噂は耳に入るだろう。お前なら何もしないわけはない。坂本龍馬の名はお前の挑戦状だったんだ。挑戦状だと。坂本龍馬という人間は歴史を血で塗り替えた男として語り継がれるか、それとも吉田東洋と同じ道を歩んだ男として語り継がれるか。俺とお前のこの一年はその決着をつけるための時間だったということだ。どちらにせよ坂本龍馬は歴史を変えた男として名を刻む。おやっさんの意思を継いだことに変わりはないと思わないか。バカなことを言ってんじゃねえ。そんな勝負にどんな意味があるって言うんだ。俺にとっちゃそれが何よりも重要だったんだ。そのためならどんな手も使った。お前の動きは逐一報告させたよ。新選組の山崎、それに宿屋の女を使ってな。お寮のことか。全てうまくいっていた。お前が薩長の中を取り持ったこともうまく利用して、この国に倒幕戦争を引き起こす寸前まで持っていくこともできた。だが大政奉還まで成し遂げちまうとはな。あれには俺も奥の手を使わざるを得なかった。それで京へ日を。ああ。だがそれすらお前は乗り越えやがった。まさか本気の伊蔵すら倒すとはな。愛する女の裏切りさえ受け入れた。どこまで行っても変わんねえよ。お前は。だからお前をここへ呼び出したのさ。俺とお前、誰にも邪魔されず最後の決着をつけるためにな。それで初めて俺は俺の正しさを証明できる。兄弟。兄弟か。懐かしい響きだ。その言葉を聞くと心の底から熱いものが込み上げてくる。だがもう戻ることなどできない。坂本龍馬として生きた男は二人いらない。どうしてだろうな。今日はやけに兄弟が生き生きとして見えるぜ。ああ。俺にも分からねえ。お前とまた戦えると思うだけで心が躍る。待ってる間に若返っちまったようだ。後悔はなしだぜ兄弟。忘れちまったな、後悔なんて言葉。来い武智。
明智半平太、覚悟！龍馬。だが、綺麗龍馬。俺を切って坂本龍馬という名を取り戻すんだ。あんた、言ったじゃないか。坂本龍馬は、大宮で死んだと。だがあれは、どっちが正しいかなんて、俺はどうでもいい。それより、俺にとっては、おやっさんや兄弟が大切なんだ。兄弟の言う通りさ、俺はどこまで行っても自分の手が届く世界しか守れねえ。その程度の器の男だ。
その言葉を聞いてよく分かった。むしろ俺の方が時代を変えられるような器じゃないってことかな。俺は力でこの国を変えようとした。だが序列や階級を打ち破ろうとしていた俺がいつの間にか序列と階級を利用し始めていた。そうなったら最後もっと大きな権力に使われる立場になってしまった。今となっちゃおやすさんの気持ちが痛いほどわかる。おやすさんの気持ち。ああ、時代を変えるには非常さよりももっと大事なもんがあったってことだ。大事なもん。愛さ、どんな苦しみがあろうと愛を最後まで捨てなかった人間だけが世界を変える。一年前土佐を抜けるときお前は無条件に俺を守るという道を選んだ。非情な道を選んだはずの俺の心は揺れた。お前の愛の前では知恵や策略は通用しない。そう悟った。あの時すでに俺は負けていたんだ。そのことに気づくのが遅すぎたかな。あんたにだって愛はあるさ。カツラに、もしもの時は俺のことを頼むって言ってくれてたんだろう。ずっとあんたは俺を守ってくれていた。ガキの頃からずっと。それがあんたの愛なんじゃないのか。兄弟も俺も一度死んだ。竹地半平太は土佐で、坂本龍馬は大宮で死んだんだ。一度死んだ人間同士、もうこれ以上血を流す必要はねえ。憎しみ合う必要もないんだ。だから俺は、あんたを許す。あんたは俺の兄弟なんだ、竹地半平夜が明けるな。ああ兄弟、さあ行くとするか。てめえのケツぐらいてめえで拭かなきゃ死んだおやっさんに顔向けできねえからな。何をする気だ。土佐をぶっ壊すんだよ。この巨大な武器とかした土佐を山内陽子の手に渡す前にな。どういうことなんだ。俺はお前が新選組に入った頃から陽子に使われるようになっていた。あの男は俺や幕府の勝倫太郎を使い、イギリスから武器や兵器弾薬を仕入れさせていたんだ。
すべてはある計画のためにな。この国に大戦争を起こすためか。いや違うんだ。山内陽道はこの国を。うわっ！兄弟！これだから合子上がりは信用できんのだ。よっと武智よ、お前が裏切ることなど花から想定内のことだ。お前の考えを見破れんようではこの国の全員を騙すことなどできないからな。騙すだと？お前があの坂本龍馬か。いや、なかなかいい活躍だったぞ。大政奉還、あれは想定外のことだったが、結果的には非常に助かった。この国を傷物にしないで済んだのだからな。何を言ってる。あいつこの国を丸ごと売るつもりなんだ。イエルスに。何だと。言葉が汚いぞ武智。教えただろう、売るのではない、イギリスの一部になるだけだ。国としての体は守ったままでな。同じことだ。あんたが狙ってるのは国王、帝になって変わる、そういうことだろう。今後この国ではわし以外の万民は平等にクズとなる。つまりお前らの言う階級社会を壊してやろうというのだ。貴様ふざけるな。近くイギリス艦隊をこの土佐に招き入れる手はずだ。成立したての今日の新政権になすすべはない。日本はイギリスの植民地となろう。イギリス人というのは実に合理的でな。自分たちの利権を最大限引き出せる日本人を密かに探していた。強い権力を持ちながら国を売ることをも厭わない人間を。それがこのわしだ。どうした、お前もわしにひざまずくか。今土下座して来えば命は助けてやろう。増票の一人ぐらいにはしてやるぞ。いやか、ならばこのわし自ら死を与えてやろう。おい、何してるんだよお前、やめろ。リョーマ、バケモノが、お嬢際が悪いぞ。愛のため、戦った男たちの生き様だ。誰だ貴様。王女せいや。
こが我の死に場所や。安心しろ、一人で行けとは言わない。私たちも地獄までお供しよう。助けてくれ。君にはこの土佐、いや四国全土を与えよう。だから見逃してくれ龍馬。わしの話はよく聞くんだ。坂本龍馬。誰だそれは。そんな名前の男知らねえな。やめろ。わしを殺せばこの国はどうなる。鎖国で弱り切った世間知らずの日本を救えるのはわしだけだ。誰がてめえにこの国のケツ拭いてくれって頼んだ。この国の道を決めんのはお前でも俺でもねえ。ここにいる誰でもな。話にならない。何悠長なことを言っているんだ。今目の前にイギリスの艦隊が迫っているんだぞ。奴らとまともに戦って勝てるとでも思っているのか。さあな。そんなことは知ったこっちゃねえ。バカか。わしはお前ら豪士のようなその日暮らしの連中とは違うのだ。この国が生き残る道を誰よりも考えている。お前らはわしに従えばいいのだ。そうだろう。言いたいことはそれだけか。ああ。イギリスの艦隊がどうした。そんなんで日本は滅びる国じゃねえ。お前は分かっちゃいない。負けるのは目に見えているんだぞ。いや、たとえ今負けたとしても日本は何度でも立ち上がるさ。まだ見ぬ兄弟たちによってな。なんだと。俺らは兄弟たちに伝えなきゃならねえんだ。この国に生きる者にとって本当に必要なもん、この国にはまだ多くの血が流れるだろう。しかし土佐を出て京で生き、初めて分かった。近藤や桂に最後、それに竹地の兄弟みな、流れた血の先に何があるのかを知っている。何を言っている。人間ってのは間違う。間違ってばかりだ。でもな、それでも俺らは進まなきゃならねえんだよ。この国の夜明けを信じてな。進むことをやめちまったら託すべき未来もなくなっちまう。俺らの仕事は生きていける世の中を作ることじゃねえ。生きていてよかったと思える国を作ることなんじゃねえのか。よせ。この国の未来は今はまだ顔も見たこともねえ、声を聞いたこともねえ兄弟たちがきっと作ってくれる。一緒にあの世で日本の夜明けを見ようじゃねえか、陽道さん。やめるんだ。やめるんだ陽馬。日本の兄弟たちよ、また会いたじゅ。
ご隠居されてから1年。優雅なものですな。あなたが内国事務総裁を辞任されてからというもの、こっちは政府の仕事を山ほど押し付けられて、てんやわんやでね。なかなか挨拶に伺いませんでした。あの坂本龍馬が果てた後、あなたは軍事都市と化していた土佐の暴走を食い止め、日本の新しい国づくりを陰で支えてくれた。あなたは坂本龍馬と並ぶ明治維新の功労者です。山内陽道先生。そうでした。もうその名を語る必要もないんでしたよね。私も新堀に桂、木戸と名前をコロコロ変えてきましたけど、あなたほど他人の人生を生きた人はいないでしょう。名を変え、立場を変え、いくら他人の人生を生きようと、酒の趣味だけは変わらないもんなんですね、竹地さん。ちくしょう。あら先生、また失敗どすか。いつになったら書き終わることやら。そんなこと言ったってしゃあないだろ。二人分の人生を一つにまとめてんだ。うまくきれいにつなげるっつ方が難しいや。あら、また八つ当たりどすか。坂本藩の話を書きたいから寺田屋の部屋をタダで貸せ言わはったのはどこの誰だったか。まぶしいな。開けないでくれよ、集中できねえ。綺麗な日本晴れやね。今頃阿蘇も晴れとるんやろか。ああ、そういや言ってんだっけか、あいつらが。ええ、結婚できひん代わりに思い出だけは作りに行こうってな。きっとあの二人にはこの空が誰よりも綺麗に見えるんやろね。大丈夫か。綺麗やね。からうちらどれだけ一緒の景色見られるんやろ。ずっとさ、もう日本の夜は明けたんだ。